フルーツが溶け込んで香辛料もいっぱい入ってますんでカレーの香りが良くなります。リンゴがね結構目立つんですよこれ丸ごと1個ね。どうも料理のお姉さん料理です、黒柳さん。ということで本日私が作るのはですね、なんと至高のカレーっていうのがありまして、私のレシピの中で2番目か3番目ぐらいに再生されている最高に美味しいカレーがあるんですけども、それよりうまいカレーができてしまいました。私はそれを無限カレーと名付けました。マジでうまいですこれ。これを入れればよかったんだっていう食材も入れるんですけども、見てってくださいこれ、食べたら感動します。これリュウジのバズレシピ。今回の材料をご説明させていただきます。お肉です。今回鶏肉、至高のカレーは豚こまを使ったんですけども、今回はチキンのカレーにしたいと思います。なんでかっていうとチキンのがね結構ね出汁が出るんですよね、豚肉と比べて。なんで今回チキン、お野菜なんですけども玉ねぎニンニクでございます。ここまでは普通のカレーで、で僕はちょっとじゃがいもとか入れないタイプのカレーなんですよ。ここでこいつを入れます。リンゴです。4人分のカレーを作るんですけども、リンゴ1個入れます。リンゴっていうのはね、カレーに使うっていうのはもう結構有名な話で、バーモントカレーとかリンゴと蜂蜜ってあるじゃないですか。それにある通り、リンゴを入れると美味しいんですけども、大体隠し味で入れるんですよね、皆さんね。じゃないんですよ。もう、がっつりリンゴ入れることが大事です。もう玉ねぎと同じ量ぐらい入れます。これが最高に美味しいカレーになります。これね、騙されたと思って、これやってみてください。今から作り方をやっていきたいと思います。これね、何杯でもおかわりしちゃうぐらい、スルッといけちゃう最高のカレーなんですけども、無限カレーに対抗するべくですね、無限ハイボールっていうのを作っていきたいと思います。リュウジインフィニティになってきます。乾杯！あ、ということで、限界です。あっちがやってきます。じゃあやっていきたいと思います。まずねお野菜の方から、ニンニクはねおけつむいてむいといてください。これねすりおろしで使うんで、リンゴを使うとかなりまろやかになるんですけども、カレーがで、このまろやかをまろやかの方向に生かせすぎないのがこのニンニクの役割なんですね。ちょっとね悪いところがあった方がね、カレーもね男子もいいというね、そういう感じですよ。ちょい悪です。そして玉ねぎ、玉ねぎはねこうやって切って、これは大体 250g のやつですからね。で、繊維がこうやって入ってるじゃないですか。僕、至高のカレーの時はこうやって繊維に沿って切ってたんですけども、今回繊維に逆らってきます。なんでかっていうと、繊維をぶった切った方が、水分の出がね、いいんですよ。はい。なんで、早く飴色になる。ことが、できます。はい、これはですね、前はやってなかったんですけども、こっちでやった方がねすごい早く炒まります。はい、こんな感じね、繊維に逆らって、こんな感じで切っていきます。はい、でここまで切ったらもうこっからはもうしょうがないんで、はい、こっからはしょうがないんでこうやって切りましょう。こんな感じですよ。大丈夫ですか？こんな感じで、はい、こんな感じでござる。はい、でボウルに入れていきます。ここでねこの状態でレンチンすると飴色になるのがさらに早くなるんですけども、今回はやらないでやってみます。はい、はい、こんな感じでございます。リンゴでございます。でリンゴはですね、まず半分に切ってください。いや、そして半分と半分をこれ使っていくんですけども、まずこっちの半分、これね角切りにします。でこの種の部分は取っちゃってください。はい、このねリンゴだったんです。はい、しかもたっぷり入れるのがいいですね。これね、なんでこうなったかっていうと、レトルトカレーで青森りんごカレーっていうのがあって、めちゃくちゃりんごが入ってるんですけど、めちゃくちゃうまいんですよ。それを食べた時にりんごいいなと思って、そんな感じです。でこいつを角切りにしていく。角切りりんごね、1センチぐらいの幅に切っていただいて、で、こんな感じでにしてから角切りりんご、
あの皮はあのちょっと焦げやすいは焦げやすいんですけど、別についたままで全然平気で、こんな感じで角切りにね、全部していきます。これは具材にもなりますし、グリンゴみたいな感じですね、はい、このね、グリンゴがね、いいんごこんな感じでね、はい、はい、こんな感じ。そしたら、こっちがルーリンゴですね。で、こっちのリンゴなんですけども、種ね、ちょっとくり抜いてください。はい、種ね、種はちょっとさすがになかなか食えんので、これは、はい、そしたらこのリンゴをですね、こっちは半分おろすんです。日頃のね、なんかすりおろしたいやつの顔を浮かべながらすってます。大すりおろし、俺別にそんなすりおろしていいやついねえんだな、うん、昔は上司とかすりおろしたかったよねお野菜全部切れたんでね、お肉です。はい、でお肉なんですけども、まず半分に切ります。半分に切っていただいて、半分の状態でそぎ切り、なるべくでいいんですけども、あの薄く切った方がね、カレーの場合はいいと思います。はい、こんな感じでね、うん、ちょっと細かめに切るとお肉がちょうどね、具がね、リンゴとまあ、玉ねぎはね結構グズグズになっちゃうんで、だいたいねお肉がもう具の根幹になってきますんで、これがね一口ずつね、あのちょこちょこっと入ってくるような感じになった方がいいんで、まあ、ちょこちょこ細かめに切った方がいいですね。はい、はい、こんな感じで、はい、で鶏肉は切り終わりました。でこっから炒めの工程に入っていきたい。はい、じゃあまずですね、このフライパン、まずサラダ油ね、まあ、大さじ1ぐらいですかね、入れていただいて、まあこれ好みなんですけど、皮のブヨッとしたのがお好きな方は鶏肉後入れでいいんですけども、まあ、今回はちょっと皮をパリッと炒めてからやろうかなと思います。はい、軽く塩コショウしまして、でこいつをまず炒める。まあこれはね、でもインドカレーとかだと鶏肉の皮とかって最初に炒めないんですけども、僕は鶏の皮ブヨブヨでも全然いいタイプなんですけども、最初に鶏肉を炒めることによって、このブヨブヨがですねちょっとパリッとするんですよね。はい、で鶏の脂も出てくるんで、一回鶏肉最初に炒めといた方がいいかなと思って、でこれは全体を炒めるというよりは後で煮込んでしまうんで、皮を重点的に炒めていただければ OK です。炒め具合に関しては、結構ね人によります。ちょっともう本当にブヨブヨやだったら皮もうかなりパリッとさせた方がいいし、少し軽減すればいいよっていう方はもう本当に皮が本当縮んだらいいかなっていうふうに思いますね。はい、僕はこれぐらい色味がついたらね取り出しちゃいます。でも最初より明らか油の量が多くなってるの分かりますか。はい、これ鶏油が出たからです。鶏の油が、はい、でこの油、鶏の油で、鶏の油、サラダ油の混合体でこの玉ねぎを炒めていきます。はい、で玉ねぎ炒めるときは心配だったら中火ぐらいがいいと思うんですけども、僕の場合はねもう強火でやっちゃう。で、これね、至高のカレーの時も言ってたんですけども、多少焦げても全然平気です。はい、至高のカレーの時に玉ねぎが焦げてるっていう風な指摘があったんですけども、あれね、ぜひあれぐらいの焦げ方でやってほしいですね。深みが違うんでね。はい、カレーって苦さを少し加えた方がいいんですよ。なんでかっていうと、インスタントコーヒーとか隠し味で使うじゃないですか、あれって苦味じゃないですか。あれを入れることによって非常にコクが生まれるんですね。で、ここで塩ですね。はい、塩一つまみ入れてください。はい、そうすると浸透圧でこの玉ねぎの水分がねすぐ抜けますんでね。はい、もうね裏がねちょっと焦げてきます。はい、インドとかのね調理法でも飴色にするときはね結構ね焦がすぐらいまでやっちゃうんだよね。丁寧に飴色にするのもいいんですけども、僕はこのやり方が非常にいいかなっていうふうに思います。広げて下がちょっとこう焦げて色づいてきたらまたひっくり返して、これの繰り返しですね。はい、
で今、数分炒めました。数分炒めたら、返すね。これを繰り返していくと、すぐいい感じのいい油になってます。はい、これぐらいでいいです。はい、もうちょっと深い色にしてもいいんですけども、これぐらいで十分。こっからリンゴの角切り、ここ入れておきます。入れてちょっと炒めるんですね。これもリンゴの角切り、これね、炒めていきます。で、リンゴっていうのは皮が結構焦げやすいんで、注意しながら炒めてくださいね。はい、だから玉ねぎが飴色になってから入れるんですね。はい、で、軽く火を通してあぶさったらですね、お肉を戻します。はい、ね、肉汁があると思うんで、肉汁を全部入れてくださいね、これね。はい、こんな感じでございます。はい、そしたらここでお水入れます。今500、600まで入れるんだ。あと 100cc。 はい、で、水入れたらもう強火で一回沸かしてくださいね、これね。で、沸かして途中にこのおろしし、すりおろししりんごを入れていきます。そしたらですね、ポコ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 ね、周りが沸いてきますので、全体が沸騰したらですよ、沸騰したら蓋を閉めて、これで5分間ね、中火で煮込んでいきます。はい、ということで5分煮込まれた姿がこちらでございます。はい、これね、香り触んないと思うんですけど、今の時点でめちゃくちゃリンゴです。はい、ここでカレールーが入ります。カレールーはね、僕いつも言ってるんですけど、ここでバーモントじゃなくてジャワカレーなんですね。ジャワカレーって甘みが少ないので、リンゴと合わせた時にすごくいいんですよね。はい、ここでバーモント入れてしまうと結構甘めの味になります。はい、まあそれが好きだっていう方は全然いいと思うんですけども、火加減はちょっと弱めてくださいね、これね。で、ここでまあルーを溶かしながらでいいんですけども、ここで調味料ね、ウスターソースです。これね、小さじ2杯入れます。ウスターソースってのはすごくね、フルーツが溶け込んで香辛料もいっぱい入ってますんで、カレーの香りが良くなります。そしてここに、おろしニンニクです。非常にマイルドな、カレーになってます。今リンゴの効果で、ここにパンチをね、だからちょい悪オヤジ、小焼がちょい悪オヤジになります。で、お醤油、これ味付けと風味付け小さじ1杯。そしてバターをバタッと入れます。バターもコク出しと風味付けですね。リンゴとバターの香りの相性ってすごくいいんですよ。なんでバター一かけら入れるとすごくね、まろやかな幸せな香りに包まれます。そしてここに最後に、これね、あればでいいんですけども、シナモン、シナモンってリンゴの香りとすっごく相性がいいんですよ。まあ、カレー粉にも入ってるんですけど、もちろんで、こいつを1、2、3、4、5、これ入れると非常に深みが増します。これシナモン嫌いな方でも、これカレーの香りに混ざると、かなりですね、華やかな香りだけ残るんで、シナモンね、入れてみてください。ある方、なくても美味しいです。なくても美味しいけど、あるとかなり一層本格的になります、これで。これで少しね、このニンニクの香りを落ち着かせるために少しだけ煮ます。はい、本当に弱火でクツッとニンニクの香りが落ち着くまでいきます。これは数分でいいです。1、2分でいいです。最後にすいません、少しパンチ効かせたいんで、塩コショウ少し入れます。今ね、もうご飯温めるんで、温めたご飯と、一緒に、食べていきたいと思います。こんな感じ、ほら、リンゴがね、結構目立つんですよ、これ丸ごと1個ね。そしてパセリを、パセット、はい、こちらで私の思う無限カレー完成でございます。それではいただきたいと思います。いただきます。ほら、ワクワクすっぞ。香りがめっちゃいいの。いただきます。すげえうまっ。うん、ね、マジで店で売れます、これ。角切りのリンゴがまだ姿残ってるんですけど、リンゴのアクセントがめちゃめちゃ合うんですよ、これ。玉ねぎは溶け込んでるんだけど、お肉はお肉であって、あとね、角切りのリンゴが噛むとね、シャキッとしてて、でも甘さがそこまでね、主張してこないで、すごくリンゴのふわっとしたいい香りだけカレーに運んでくれるんですね。これ最高よ。このルーのね、甘みがね、すごくリンゴで際立ってて、ジャワカレー使ってるんでスパイシーさはあるんですけども、非常にまろやか。鶏肉で煮込んでるんで、鶏の出汁もすっごい出てます。
うんまっ、みんな食べてこれ。おいしい。いただきます。いただきます。無限大な、無限大な。うまっ。まやろこれ。うまっ。リンゴトロトロだね。すごっ。普段のジャワカレーレシピだと、うん、カレーの中辛、辛く感じる人間なんですけど、うんうん、リンゴが入ってるおかげでちょうどいい。あ、全然辛くはないね。ルーをバーモントとかにしたら、うん、お子様向けの甘いカレーに。カレーの王子様的なカレーになりますね、うん、ちょっとでもユニークなんでしょ。うん、もうユニークだけど美味しいカレー、うん、もっと甘くなるかなとか思ったけど、うん、そういうことも全然なくて、味は変化球じゃないんですよ。うん、鶏ってのがいいかもしれないですわ、うん、鶏がうまいの。うん、うまいっす。あの豚ではやったんだけど鶏が一番、うん、ゴロットとかのカットじゃないこのサイズ感がなんかちょうどいい気がします。そう、細切りにした方がいいよ。うん、美味しい。俺的には至高のカレーよりうまいかなっていうぐらいまで来てます。うん、私は、うん、かなりオーソドックスな方が好きな人は至高のカレー、ちょっとだけテイストを入れたい人はこっち無限カレーですね。至高のカレーは普通のカレーよりも全然具材が少なかった、うん、玉ねぎともう豚肉だけみたいなコンセプトだけど、うん、これもまあ全然少ない方だよね。うん、鶏とリンゴと玉ねぎだけ。鶏、リンゴ、玉ねぎ。普通にカレー作らなきゃってなったら肉も入ってじゃがいも、玉ねぎ、人参、うん、でさらに何か入れるみたいなのが一般的だから、うん、まだなんか作りやすい、うん、感じの構成になってる気がするけどね。リンゴを入れてください。リンゴは栄養もたっぷりなんで、うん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 、串味兼具材っていうところが、でもちゃんと全体をまとめ上げてるリンゴさんが。これも無限カレーをレトルトで発売してくれる業者さんお願いします。ご相談の件よろしくお願いします。ご相談お願いします。誰すりよろしたい。ん？でもホテルマンだった時に本当に仲いい友達の結婚式に行くってなった時にホテルマンってさ土日休めないのよ、結婚式だから。そう、でもどうしても仲のいい友達だから結婚式行かせてくださいって言った時にめちゃくちゃ怒られた時に、あ、この仕事はダメだなと思った。一日ぐらい許せよっていう話。クソ怒られたからね。結局行ったんだけど結局行ったんだけどめちゃくちゃ怒られた。なんなの、なんなの、冠婚葬祭をやってる仕事のくせにさ冠婚葬祭を大事にしねってさ、本当にクソだったね。あそこはあの上司をスルーしたわ。痛い痛い。見てるか。カットが最後だわ。